今回は、放送大学の魅力を、現役教員かつ学生の立場から徹底紹介するよ。放送大学？たまにテレビとかで見るけど、詳しくは知らないんだよね。まさに、そんな人のために、放送大学のシステム的な部分も話していくから、ぜひ最後まで楽しんでいってね。この動画ではこんな内容を紹介するよ。動画概要欄に、各項目に飛べる時間リンクを貼ってあるので、時間のない人はそこから、興味のあるところにジャンプしてみてね。チャンネル登録もよろしくお願いします。まず、うぷ主、哲学との自己紹介だよ。もともとは、東北大学で現代哲学、特にニーチェやヤスパース、レヴィナスといった、実存哲学を専門に研究していたよ。大学院を出た後は、システムエンジニアを経て、現在は、大学の技術系教員、情報処理技術者試験の試験対策講師をしているよ。放送大学には、勤務校の福利厚生制度の一部として、入学したのをきっかけに、その魅力にどっぷりハマって、現在まで5年間在籍。恩師が面接授業の担当を引退するのを機に、哲学倫理学 IT 技術論の授業を行っているよ。そして、放送大学以外にも4つの通信制大学を卒業した通信制大学オタクでもある。他の通信制大学については、過去に色々な動画を投稿しているので、そちらも気になった人は、概要欄の再生リストから見てみてね。それにしても結構、手広くやっているんだね。もともとは哲学を教えてご飯を食べていくのを一度は諦めて、システムエンジニアになったんだ。ただ、人に何かを教える喜びを感じたいという気持ちは忘れられなかったね。そこから、IT 技術教育の分野を経由して、哲学を教えられる機会をもらえたんだ。放送大学のおかげで、面接授業を通して、色々な学生さんと哲学を通して語り合える機会を、持てたのは本当にありがたいことだね。放送大学では、人生経験豊富な社会人学生の方も多いので、教員としても、学生としても、そういう学生さんとの交流から得られるものはとても大きいよ。現在は、ウイルスの影響もあって、なかなか対面授業は難しい状況だけど、落ち着いたらぜひ、皆さんに会えるのを楽しみにしているよ。その代わりと言ってはなんだけど、このチャンネルでは哲学や倫理学の動画も上げているので、ぜひそちらも見てみてね。じゃあ、放送大学って、そもそもどんな大学なのかという話をしていこう。放送大学は、放送大学学園法に定められた正規の大学で、卒業すれば学士、教養学の学位を得ることができるよ。また、大学院もあるので、より専門性を高めて修士、博士の学位を目指すこともできる。社会人が大学卒業資格を目指す方法には、他に学位授与機構というシステムがあるんだけど、この方法で学位を取るには、大学で必要な単位を取得することが条件になるので、必要な単位だけ放送大学で取得するという人も多いよ。看護師さんが、看護学の学位を取得するために、利用していることも多いね。授業は、テレビ、ラジオなどの放送を視聴して、中間課題の提出、単位認定試験を受験して、合格すれば単位が取得できる。放送授業自体は誰でも視聴できるから、まず興味のある科目の授業を視聴してみることをお勧めするよ。これは、放送大学の設立に関わるもう一つの法律、放送法と関係してくるんだけど、放送大学の授業は、教育番組として成立していることを求められている。つまり、特定の広告企業の利害に左右されない内容の中立性、広く国民に伝えるべき、科学技術の解説、歴史や文化についての情報の発信も求められているんだ。だから、卒業や単位の取得を目的にしない人でも、経済や安全性に関わる工学的な知識のように、仕事に求められる大学レベルの知識を学んだり、生涯学習に役立てることができる。最近だと、コロナウイルスについて、様々な分野の先生が異なる角度から解説する動画を、放送大学の公式ようつべチャンネルで見ることもできるよ。気になる人は、新型コロナウイルス流行の中で放送大学教員からのメッセージ、でよつべ検索してみてね。放送授業を見逃しちゃった場合はどうしたらよいの？放送授業は一部、オンラインで視聴できるものもあるし、DVD 教材の貸し出しサービスもあるから大丈夫だよ。ラジオ授業は CD だね。DVD、CD の貸し出しは、有料だけど郵送による方法と、お近くの学習センターでの貸し出し制度を無料で利用できるよ。DVD、CD の貸し出しは、新型コロナウイルスの感染拡大防止中の現在は、郵送による方法に限られるけど、放送大学では、通信教育に関わる郵便物を、通常の郵便料金より安く発送できる第4種郵便を利用できるから、数百円程度の出費と考えてもらえればよいよ。第4種郵便は、放送大学の課題の提出や、各種申請にも適用されるから、覚えておくと便利だよ。また、放送授業では、放送講義以外に、学習テキストが配布されるから、こちらの学習も並行して進めていくことになるね。テキストの目次の1句小文の内容が、放送授業の1回分に対応している講義が多いから、学習管理もしやすいね。
学習テキストは全国の書店でも購入できるから、こちらも入学しなくても、手に入れることができるよ。放送大学のテキストは、一流の先生が書いていることも多いから、勉強になるしね。放送大学では、最近はオンライン教育にも力を入れていて、動画を用いた講義視聴、中間課題の提出、単位認定試験まで全てをオンラインで行えるオンライン科目も増えてきているから、確認してみてね。テレビラジオの放送授業も、中間課題の提出をオンラインで行うことができるから、活用したいね。中間課題に合格すると、単位認定試験を、近くの学習センターで受験することができる。2020年7月の単位認定試験は、コロナウイルス感染拡大防止のためオンラインで行われることになっているから、詳しくはオンラインシステムの若葉で確認してみてね。放送大学では、テレビラジオと郵便による従来の学習方法とオンラインを活用した学習方法を、現在でも両立させているところが魅力の一つだね。オンライン教育が普及したとはいえ、ネット環境が整わない人もいるから、郵便だけでも卒業に必要な全てのことが完結するのはありがたいね。現在の学長先生もすごい方だけど、放送大学のオンライン化、知名度向上を果たした、前学長岡部陽一先生の凄さもここで少し、語っておきたいね。オバキューみたいなツイッターアイコンが可愛いね。岡部先生は、東京大学で長く教鞭を取られた後、放送大学の学長に就任したんだけど、ツイッターで放送大学を馬鹿にした発言に対して、真正面から反論をしたり、まっすぐで知的な発言、学生に親しみを持って接する態度で、現在も人気のある先生だよ。社会情勢の変化に柔軟に対応しつつ、IT 化を推し進め、現在もご自身が一学生の立場で、放送大学に関わり続けているのはすごいと思う。ウプ主も、結構影響を受けている部分が大きいよね。ツイッターでは、学生の人への応援ツイートも気軽にしてくださるので、ぜひフォローしてみてね。ウプ主も、放送大学の学習ブログを書いてツイートしていたら、ご本人にリツイートされてて驚いたよ。放送大学についてツイートするときは、ハッシュタグ放送大学を入れると、岡部先生に応援してもらえるかもね。次に、放送大学はどんな人に向いているのか話していくね。まず、時間に拘束されずに大学卒業を目指したい人。放送大学は、DVD や CD、オンライン科目を利用すれば、通常の大学に比べて、自由に学習を進めていくことができるよ。ラジオ講義を MP3 プレイヤーに入れて隙間時間に学習しているという職人の方もいたから、これも良いね。そして、なんといっても費用面だね。詳しくは次に話していくけど、4年間で70万円程度の学費で卒業を目指すことができるよ。編入制度や、卒業を目的とせず、好きな科目だけを学ぶ、専科履修生、科目履修生などを利用すれば、もっと安い値段で学ぶこともできる。そういう意味で、社会人の生涯学習としてもおすすめだよ。開講科目は300科目もあって、理系、文系、幅広い分野の科目を選択できる。放送大学には、学ぶ科目の分野ごとに、6つのコースが用意されているんだけど、1つのコースで卒業した後も、すべてのコースの卒業を目指して、再入学する学生さんも多いよ。逆に、放送大学に向いていない人について考えてみると、卒業大学のブランドで勝負したい人がまず考えられるね。学歴の意味が薄れているとは言っても、一部の公務員試験や、大企業では、高偏差値の大学出身者が有利な状況があるのは否定できない。そういった就職先を目指したい人は、一流大学を目指すのが良いと思う。放送大学で学ぶ10代の学生さんも多いけど、大学名で勝負しない仕事をしている人とか、自営業で活躍している人が多い印象かな。ただ実際、放送大学で学んでみると、もともと一流大学を卒業している人が生涯学習で学んでいたり、大学院で研究している場合も多いから、知的な刺激が不足するということは全くないよ。そして、特定の学科でしか取得できない資格を取りたい場合だね。薬剤師、医師免許などを取りたい人は、そういった学科を目指す必要がある。資格の話が出たので、放送大学で取得できる資格についても少し話しておくね。まず、学位。これは普通に卒業すると教養学の学士を得ることができる。そして、学位授与機構を利用すれば、看護学の学位も目指せる。今人気の心理学については、学部で指定の科目を履修すれば認定心理士が取得でき、大学院に進学すれば、臨床心理士、公認心理士の取得を目指すことができる。ウプ主も認定心理士は取得していたよね。それ以外にも、学芸員や社会福祉主事、社会教育主事などが目指せるね。気になる資格がある場合は、どの科目の履修が必要なのかについて、放送大学のホームページで詳しく見てみてね。次に、放送大学の学費だけど、基本的に入学料と授業料の合計になるよ。入学料は、大学卒業を目指す、全科履修生だと、24,000円だよ。在籍期間は4年以上で、最長10年まで在学することができる。
在籍期間って？つまり、4年は大学にいる必要があるってことだね。3単位を取っても、1年で卒業したりすることはできない。もちろん編入をした場合は、その分短くなるよ。最長10年までいられるから、1年に12単位ぐらいを取得して、ゆっくり卒業を目指すこともできるよ。次に、好きな科目の単位だけを取得したい人のための制度として、専科履修制と科目履修制があるよ。放送大学は、4月から始まる春学期と、10月から始まる秋学期の2学期制になっているんだけど、取りたい科目が、1学期で完結する人は科目履修制、2学期必要な人は、専科履修制を選ぶといいね。2000円しか違わないから、いろんな科目を取りたい人は専科履修制がお得だね。そして、在籍期間が終わった後は、3年以内にもう一度放送大学に入学する。再入学の制度を使えば、入学料の 25% が割引になるよ。在籍期間10年を超えてしまった人は、編入学で、再入学すれば、すでに取った単位を認定してもらって卒業を目指すことができるよ。授業料は、テレビやラジオによる放送授業は、1科目2単位で1万1000円になるよ。こちらは、放送授業のテキスト代も含まれている。書店で買うと3000円から4000円するから、お得だね。そして、各学習センターで行われる面接授業だけど、こちらは1科目1単位、5500円だね。テキストは授業によって異なるけど、各自購入が必要だよ。ウプ主の場合、講義の時に、プリント資料を配布しているから、必ず買わなければいけないテキストはないけど、もっとよく知りたい人向けに参考文献を紹介することはあるかな。そして、オンライン授業。こちらは Web システムの若葉を使って行われる授業で、1単位科目は5500円、2単位科目は1万1000円だよ。資料は、Web システム上で見る形式だから、テキストはないよ。授業料は、1単位あたり、5500円と覚えておけば大丈夫だよ。だから、1年生から入学した場合、卒業まで224単位が必要だから、入学料と授業料を合計して、約70万円で卒業できるよ。国立大学で250万円くらい、私立大学で400万円くらいかかることを考えると、かなりコストパフォーマンスは良いよ。次に、放送大学の奨学金制度について紹介するよ。まず、日本学生支援機構の奨学金、こちらは貸与型なので、卒業後に返還する必要があるよ。無利子、有利子の2つがある。そして、北の障害教育振興会奨学金。こちらは給付型なので返還は必要がない。学期末に学習に関する報告書を書く必要があるけれど、1年で7万円をもらえるのは大きいから、ぜひ申請することをお勧めするよ。そして、高校や他の大学などですでに日本学生支援機構奨学金を借りている場合は、在学猶予の制度を使うこともできる。こちらは、失業などによる返還猶予期間の上限10年間とは別に利用が可能なので、覚えておくと良いね。次にいよいよ、放送大学の魅力についてだね。放送大学の放送授業は、東京大学をはじめ、全国の大学を定年退職した先生が担当することが多いよ。つまり、その分野の大御所、一流の研究者による講義を受けられるんだ。科目数も非常に多くて、他の大学では学べないような少しマニアックな科目もあるよ。ウプ主は、心理学や哲学、文学系の科目を多く履修したけど、いくつか紹介すると、交通心理学という科目では、運転者の心理についての、心理学的な研究を学ぶことができた。事故を起こしやすい心理状態とか、事故を起こしやすい道の構造なんかも出てきて、普段の運転に役立つ話も多かったよ。また、認知行動療法という科目では、他の大学だとあまり詳しくは勉強できない心理療法を、その第一人者が具体的に解説してくれてとても勉強になったよ。学習者の実生活に結びつくような科目がたくさん用意されているのも魅力だね。ただ、科目によっては少し抽象度が高くて、もう少し詳しい話をしてほしいなという科目があったのも事実だね。そういう科目は、自分で参考文献などを読んで補う必要があるかな。そして、ウプ主も担当している面接授業だけど、この科目はいわゆるスクーリング科目で、全国57カ所にある学習センターで実際に講師の講義を聞きながら、学習を行うことができるよ。講義以外には、音楽や彫刻といった芸術系の科目、海洋生物学なんていう科目もあるから、面白そうな科目はどんどん受けてみると良いね。面接授業は、全国の大学や研究所の若手の先生もたくさん担当しているから、この人が先生みたいな話題の講師の講義を受けられる可能性も高いよ。しばらくは、面接授業は難しいけど、再開が待ち遠しいところだね。放送授業では大御所の先生に学び、面接授業では若手の先生から学べるのは贅沢だね。次に、ぜひ活用してほしいのが、全国57カ所にある学習センターだよ。いわば、放送大学のキャンパスだね。学期の終わりには、ここで単位認定試験を受けることになるよ。ここでは、土日も利用可能な学習室が用意されていて、放送大学のテキストや放送授業の DVD を見ることもできるよ。
放送大学に入学すると、自分の最寄りの学習センターに所属することになるんだけど、何度か通うと顔見知りの学習仲間ができたりするから、ぜひ活用してほしいね。面接授業もここで行われるから、その地域ならではの面白い授業を受けられたら嬉しいね。授業後の交流会などでは、職業も年代もバラバラな同級生と親しくなれるから、貴重な友人を得るチャンスでもあるよ。地元で仕事をされている人や、自分とは全く異業種の人とも知り合いになれて毎回本当に楽しいね。あとは、サークル活動なども、各センターによって色々あるけど、テニスや釣りなどバラエティに富んだサークルがあるから、気になったら参加してみると良いね。知り合いの放送大学の女性職員さんが、釣りサークルで知り合った地元の会計士の男性と、結婚したこともあったりと、地域に密着しているからこその出会いも色々あるよ。それは意外だね。最後に、放送大学の魅力として、学問と生きることについて話していくね。哲学っぽい話になったね。ただ、放送大学で学んでいると学問の意味と生きることがかなり密着したものとして、考えられるようになってくるんだよ。大学での学問は実生活には役立たないと思ってしまう人もいるけど、実はそうではないんだよ。その一つが、学習における実質投野と形式投野の違いだね。学習には、学習内容そのものの習得を目指す、実質投野と、学習を通した精神的能力、例えば記憶力だったり、想像力、問題解決能力、判断力、推理力、意志力、感情の習得を目指す形式投野がある。学問はこの形式投野に非常に優れたものなんだよ。放送大学の学生さんと話していると、文学を通して、それまで自分があまりよく理解できなかった他人の感情が想像できるようになったり、数学を通して、判断力が高まったなど、自分の人生の質が学問によって高まったという声を聞くことが多いよ。そういう学問の楽しさと人生の豊かさが結びつく場として、放送大学はとても魅力的な場所だと思うよ。そういう話を聞くと、放送大学で勉強してみたくなるね。もし、この動画を見てそう思ってくれる人が一人でも増えたら嬉しいね。学問と生活の両立は厳しいこともあると思うけど、学習仲間で支え合いながら楽しく乗り越えていきたいね。今回も、動画を最後まで見てくれてありがとうございます。この動画へのご意見や、今後扱ってほしい話題なども、ぜひコメントお願いします。このチャンネルでは、今後も思考実験や、哲学や心理学、学習関連の動画を上げていく予定です。高評価チャンネル登録もぜひよろしくお願いします。それでは、皆さん、お元気で。またねー。